1時45分になりましたので、出発したいと思います。出発準備よろしいでしょうか、みひろさん。はい、大丈夫です。じゃ途中ね、給油とかしながらね、出ておりますんで、よろしくお願いします。じゃエンジンつけていきましょう。はい、よろしくお願いします。じゃあ最初の400キロ私は先頭行きます。右です。直進です。出発ですね。4000キロの旅。ゆっくり行きましょう、ゆっくりね。ゴールはまだ先ですから、多分2、3回は給油しないとね、いけないはずですからね。私四軸車なんで燃費悪い。どういうことですか。この時間にどら焼きですね。あ、はい、飲み物とお花摘みに行っただけです。まもなく左方向です。いいですね、この時間に左です。お腹空いてないんですよね。今日の晩何食べたかというと、何食べたのか、今日の晩カツカレーですね。カツカレーで、ね、結構たらふく食べちゃったんで全然お腹空かないですね。あの2人前ぐらいの量をペロリと食べちゃったんでね。最後の2口1口がですね、あーきついなと思うぐらい、お腹いっぱいっていうぐらいで食べちゃいましたからね。腹8分目とかじゃないですか。直進です。晩が軽く済ませてるんであればね、さっきもお腹減って食べて意外と10分もね、あの休憩早いですからね。コンパクトにまとめつつ、直進です。さあ夜になってきましたので、ね、ビーコンをね使って光らせながら走りたいと思います。さあ検問所かな、さっき通ったばかり検問所。いや煽らないとあれ、ね、もう進んでいかないですからね彼らは。2日前ですかね、2日前が多分土用の丑の日だったんですけど、例えばみひろさんは、土用の丑の日うなぎは食べたんですか。いやー煽らないと進んでいかないですからね。ラトビアですね。ラト
トピアに上陸。直進です。みひろさんは、土用の丑の日うなぎは食べたんですか。大丈夫ですよ、大丈夫ですよ。ねえ、AI 車はね、速度差ありましたから、ね、AI 量いなかったですね。大丈夫かな。我々以上に警察、消防はピカピカしてる。私の場合ね、言えないんですけどね、久しぶりの、土曜の丑の日がね、本当の土曜、土日の土曜だったのでね、奮発して、ね、独身なのにね、うな重じゃないね、うなぎ弁当か、あのデパ地下でね、売ってるうなぎ弁当買いました。食いすぎですよ、この時点で。襲われちゃったんですよね。デパートの近くのね、あ、デパートの地下のね、本日限りですよっていう宣伝に私はね、まんまとかかってました。そこでね、うなぎ弁当2つと、うなぎの肝の部分ですね。肝の串を。そうだね。まあ、地下でね、おいしい匂いが、美味しそうな匂いがあったんで、そこそこのお値段したんで、負けちゃいました。まあ、奮発するときはね、もうね、財布の紐を緩めて、うなぎを買いましたね。ちょっと AI 車止まってるんで、注意ですよ。街中でね、美味しい匂いが、美味しそうな匂いがあったんで負けちゃいました。本来はね、あのうなぎって、夏ではなくてね、あ、AI 車止まってるんで注意で、うなぎっていうのはですね、実は冬が食べ頃なんですね。確かあの産卵とかですね、関係で、栄養を蓄える時期はね、冬なんですね、うなぎっていうのは。なんで本来うなぎは冬に食べるのが一番ベストです。あ、ベストですね。一番ベストっておかしい、日本語はね。なんで冬に食べるのは本当美味しいですよ、うなぎはね。でうなぎのね、蒲焼きのお店でね、食べるのが一番美味しいんです。でなんで夏かっていうとね、夏がね、一番痩せてるんでね、うなぎってね。だからうなぎが売れないからどうしようかってね、悩んだ挙句、要はチョコレート商法、バレンタイン商法と同じですね。うなぎ業界でね、売れないからどうしよう、じゃあうなぎの日作っちゃえみたいな形でですね、しかも2回あるわけですよ、2回もね、うなぎの日を作って儲けるんですね。で我々で言うとサマーセールですね。スチームのサマーセールと同じですよ、ね、サマーセール商法でね、やられてるわけですね。皆さんね、機会があるんですよ、痩せたうなぎを食べさす、うなぎを食べてみて。うなぎはね、最低ですから。そうなんです。そうです。そうなんです。左レーンをお進みください。痩せたうなぎを食べさす、うなぎはね、最低ですから。左
左レーンをお進みください。さあ、前方の AI 車がいなくなってね、いいしましたね。あ、そうらしいです。確か4日も土曜日でしたかね。全然見えない。この先ラーアバート、ラーアバート速度注意。そうらしいです。確か4日も土曜日でしたかね。おそらく確か4日土曜日だった記憶があるんですよね。まもなくロータリーです。一番目の出口です。この先ランアバウト、ランアバウト速度中です。出口です。出口です。高速のラーバー、さっきの、ラガー水力発電所かな。リガー、リガー、ラガーの先やねん。この先もまたラーバードあるんで注意です。さあ、あたり真っ暗ですね。全然見えない。まもなくロータリーです。3番目の出口です。この先もまたラーバードあるんで注意。全然明るくない。本当不思議です。YouTube ね、直進です。5人もこの時間見ていただいて、すごいすごいわ。皆さんね、学生さんなのかしらね。お休み。夏休み。まだでも始まってそんな経ってないですよね。多分今週からね始まった人多いんですよね。よくお子さん連れとかね、スーパーとかね、昼間とかねいますからね。これはキャットアイないんですね。カーブリトアニアに上陸ですね。キャットアイドルね、結構あって便利だったんですけど、パーフェね。さあ、ここですね。さあ、リトアニアに上陸です。さあ、リトアニアに上陸ですね。直進です。本当ね、何があるか出てこないですから。リトアニアもここら辺かな。いっぱい細かい国多いですからね、ここら辺ね。ここは長いね、一般道の道のりですからね。こういうところでの戦闘行動は一番怖いんですよね。対向車がね見えないからね。高速のね片側2車線だったらね、追い越し車線走るね。この先分岐右です。右レーンをお進みください。非常に楽ちんですよね、そういう時。
さあこの先、この先分岐右です、右です。このトレーラー怖いな、抜かしたい。本来ね、右車線にいないといけないんですけどね。左側、マジか。左レーンをお進みください。ゆきろさんを無事に左側車線に引っ張してね、また減少して片側車線。あ、よく高速、日本のね、高速道路でもありますよね、片側、ね、左レーンをお進みください。そういう時はやっぱね、ちょっと速度がね、落ち気味になりますよね。さあ、残りキャプチャーで、過ぎたら左レーンをお進みください、ね、出してもらいましょう。昔はやはり環境にそうなってきたと思います。ラーバードで速度注意。直進です。大丈夫ですか、ロレンズがなんか回ってなかった。大丈夫ですかね。この先ラーバードです、速度注意。右レーンをお進みください。その先、右方向出口です。右方向出口です。大丈夫ですか、ロレッツがなんか回ってなかった。大丈夫です。じゃあ右車線 AI 車注意。右レーンをお進みください。その先、右方向出口です。ヒロさんの製造を確認しました。右方向出口です。車線 AI 車注意。さあ、やっと高規格道路に乗ってきましたね。そうそう、まだまだ先はね、長いですから気長に行きましょう。直進です。と思ったらまた片側車線。どうぞ。まだまだ先はね、長いですから気長に行きましょう。左レーンをお進みください。その先、左方向です。結構に出したい気でどうなんですか。左です。運が良かった。この先左折、左折。良かった良かった。私は自分自身が事故りそうでヒヤヒヤしてました。ですね、あのドイツとかフランスに比べると片側1車線多いですね。片道ばっかり多いですね。ここら辺ね、ほらね、景色が見れれば一番いいんですけど。直進です。前が見えないと怖いね。全然今カーブの先が見えなかった、怖かった。
じゃあそろそろ、みひろさん、先頭交代お願いします。私ね、通過してください。制限速度ね、そろそろ、みひろさん、先頭交代お願いします。私にね、向かしてください。されるシーンが最高ですね。シフトミスしちゃいましたね。左レーンをお進みください。少し離れちゃったね。追いついていきます。左レーンをお進みください。AI 車煽ってましたね。この後国境沿いですね。どこだっけな、この国境見てもよくわかんないですよね。じゃあ迷っている姿面白かったです。おーい、ブネブネ、速度差がびっくりしました。スクーターキュートンですかね。我々はスクーターをはるばるベイルートまで運んでる。明らかにいかがわしいもんじゃないかと思われてしょうがないです。まもなくポーランドです。一番目の出口です。はい、了解。出口です。キュートのためだけどんだけ貴重なんだろうね。ベイルートですか。もし前は鮭の切り身。はい、右折了解。次は3400。あれ、右レーンをお
進みください。その先右方向出口です。さあいい道になりましたね。ようやく右方向出口です。さあここでもまた分岐か。この先分岐ですね。ゼロ視点で飛びますか。おしくらまんじゅうしてますね。ゼロ視点で飛びますか。左レーンをお進みください。おしくらまんじゅうしてるな。譲り合いなさいよ、譲り合いなさい。この人たち右レーンをお進みください。その先右方向です。右です。いや今のは細かったですね。今のは細かったですね。左レーンをお進みください。おお、やからの走りじゃない。すごいすごい抜かし方した。みひろさんがすごく血を張って足というか道のすごい寄って走ってます。右端を寄って走って。全然大丈夫ですよ。さあまだ燃料はね半分あるんで、このままね燃費がね良くないね。減りが早い。もしくはしかも休憩した場所でしたね。残りが3450を切ったところで、3400を切るところで私もね転倒交代で先頭に立ちたいと思います。私マンションに住んでるんですけど、マンションのね、下の人上の人はねこんな夜中にトラックのゲームやってるなんてね想像つかないでしょうから。ビアウィストここの地面言いにくいです。じゃあもうそろそろ先頭交代しちゃいますね。
この先が大丈夫。じゃあもうそろそろ先頭交代しちゃいます。右レーンをお進みください。その先右方向です。右です。やられた。さあ少しずつねスピード上げていきましょう。フェリーの時間考えてもね、66時間ありますね。午前中にワンダリングトラッカーさんがね、配信をされてたんですけど、その時ね、コメントでありましたね、フェリーの時間、ね、24時間ずっと受け入れ、まあこのゲーム内だとね、受け入れ可能なんですけどね、いつ乗っても、いつでもね、乗船が可能な状態っていうのはね、本来リアルの方ではね、ありえない。やっぱり乗船時刻というものはね、本来存在しているはずなんで、こういうユーロトラックでもね、乗船時間に間に合わないといけないとかね、この時間までに乗れないと向こう側に行けないとかね、そんな設定があるとね、楽しめるんじゃないかな。確かに言われてみればそうなんですよね。で、出る時間ありますからね、それに間に合わせるようにね、行くのが、まあ、プロのドライバーです。プロドライバーになるためのシミュレーターですからね。そういうのね、確かにあってもいいかなと思いますね。深夜の2時ぐらいにね、港ついて乗船できる本来ないですからね。深夜割りましたね。オストロマズウィック、おかしくないですね。さあこれはどこだ、読めない。オストロマズウィック。じゃあオストロマズウィック、通過ですね。オストロマズウィックでしたね。オストロマズウィック、全然読めた。通過です。次ワルシャー方面に向かってます。文字がありました。いじめだ、いじめ。すごいすごい笑ってたぞ。次はみひろさんに地名読んでもらう。これはいいですね、ゆったりと走れて、二道じゃない分余裕を持って走れますね。
この頃だったらね、4時前には着くんじゃないかな、リアル時間。ワルシャワ通過、ワルシャワ通過。はい、一路ウィッチ方面に向かっています。これまっすぐだよ、まっすぐだよ。快適にね走れればいいんですけど、実際ね100キロ以上ね時速出していくとね、少しね速度的に怖さが出てくるんですよね。100キロぐらいは全然ね大丈夫なんですけど、110キロとかね、あんまり私120キロとか出したことないんですけど、あんまりは出したことないんですよね。それぐらい出すと怖いと思うんですよね。広くて風景がね結構流れていきますからね。まあ、一番怖いのがね、こういう高速道路ずっとね100キロ巡行で行って、ね、ただね、ちょっと減速します。一般道路ね下道に降りた時はね結構速度差が怖いですよね。100キロ走行は慣れていくとね、やっぱアクセルが踏みがちになっちゃうんですよね。減速します。というのが遅くて申し訳ないです。あ、料金所はないけどか。ただ料金所マークなかった。怖い。右レーンをお進みください。その先、右方向です。右です。この先、分岐なんだよな。左レーンをお進みください。
上げていこう。AI 車注意。日頃の仕返しですかね、AI 車も。日頃の仕返しですかね。左レーンをお進みください。日頃の鬱憤がね、溜まってるかもしれない。ここら辺全然道路の白線見えないですね。燃料も気にしつつね、そうしましょう。全然白線がない。ここら辺全然道路の白線見えないです。左レーンをお進みください。でもこの地名全然読めないんだよ。ドトルクフポリス、読めない。じゃあ、ドトルクフ一路カトビッチまで、カトビッチまで、向かっております。長いよ長いよ。一路カトビッチまで、カトビッチまで、じゃあ、ミルさん、残り、3000キロ切ったときにですね、先頭交代お願いいたします。じゃあ、ミルさん、残り、3000キロ切ったときにですね、先頭交代お願いいたします。微妙に AI 車がいる。お、びっくりしたおーい信号止ませます。信号停車です。信号停車直進です。跳ねましたね。跳ねた。信号止ませます。信号停車です。
キロぐらい出して急に信号現れますね。あのバス速い。シフトチェンジ間に合う。バス早いですよ ね、 ね、お客さん乗せたら怖いですね。はい、信号よし。はい、お願いします。はい、信号よし。お酒も信号あるんで注意してくださいね。やばいやばい。左レーンをお進みください。先も信号あるんで注意してください。はい、わかりました。左方向出口です。専用の信号か。料金所です。お先どうぞ。料金所開くの遅くね。給油残り 36% です。次のスタンドでお願いします。36%の次のスタンドでお願いします。
次のスタンドが早かった。いいな。よし、このスタンドでじゃあ給油しましょうか。全然ありがたかったで大丈夫ですよ。リッター 1.2 ユーロ安い ね、 ね、意外とあんなのがかもしれないです。了解です。料金所ありますね。ああ、もう深夜の3時。了解です。右方向出口です。お、飛行機が飛んでましたね。3000キロなんですね。4000キロあったのが早く、もう2000キロ消化したんですね。いや、じゃあまだ1000キロ消化したんですね。高速道路でなんかグニャグニャしてんだ。高速道路内グネグネしてるんですね。攻めますね。
構ヒロさん攻めますね。ヒロさん、今回はですね、峠からフェードアウトはしないんですね。峠からフェードアウトする。ヒロさんは違います。今回はですね、峠からフェードアウトはしないんですね。さあ、次国境沿いですね。はい、スロバキア了解。スロバキア了解。はい、横転了解。後ろですかね。あ、なんだろう、スロバキア、スロバキアのお城。全然わかんない。これ AI 車を煽っているように見えますね、三弘さんが。はあ。どんどんね、ようやく残りも2800キロ走るね、走るね。AI 車を煽っているように見えますね、三弘さん。まもなく右方向です。あまりダッシュが決められてない。いや、怖い怖い怖い。ダッシュ決められてないぞ。面白すぎ。ずっと反対車線走ってました。すごい。さあ、これは右折ですね。すごいですね。の割にはすごいスピードでカーブ突っ込んでましたね。気を抜いたら引き離されちゃう。
の割にはすごいスピードでカーブ突っ込んでました。信号用紙ヒロさんが早い早い。右レーンをお進みください。その先、右方向出口です。右方向出口です。はい、出口了解。左です。左。左車線だね。あ、右側で。まもなく左方向です。はい、出口了解。左です。一番嫌な。右レーンをお進みください。その先、右方向です。大丈夫です、バッチリ YouTube のニコ生に映ってますから大丈夫でしょう。YouTube とニコ生に映ってますから大丈夫ですよ。右レーンをお進みください。その先、右方向出口です。右方向出口です。ぼーっとした自然率がどうか。はい、右了解です。直進です。はい、スモーレン到着了解。あ、全然大丈夫ですよ。ありがとうございます。
全然大丈夫です。道の道多いですね。じゃあどんどん登っていきましょう。残り2600キロ過ぎたところで私先頭行きます。下道の道多いですね。残り2600キロ過ぎたところで私先頭いまーす。行かせる場所があるかな。抜かします。おみひろさん、給油は大丈夫そうでしょうか。違う、ハンガリー入国です。右側に給油あるんで寄りましょう。給油は大丈夫そうでしょうか。じゃあこの先右側に給油あるんで寄りましょう。まもなく右方向です。次右折、右折、はい、そうです、右です。このまま私先頭引いて出発します。次右折、右折、直進です。
タペスト方面に向かってますかね。よいしょ。2600だから、2200のところだから。ベストの街通過します。行きましょう。直進です。信号用紙。あれ、ちなみに29は使いやすいですか？直進です。さんからなんですね。すごいですね。縁があって。私は27でコツコツと頑張ってまいります。直進です。すごいな。私は G27 でコツコツと頑張ってまいります。ちなみにハンドルは改造しないんですか？ハンドルは改造しないんですか？なるほど。ハンドルの径がありますからね。ハンドルの径が大きくなると幸せになりますからね、このゲームも。私もこれ変えてますからね、桃のハンドル。意外と難しいことじゃないんですよね、ハンドル変えるのは。ハンドルと本体につなぐあのボスっていう部品があるんですけど、それさえね、手頃な値段でね、変えれば。プラスチックでも全然強度ね、このレースシミュレースゲームを本格的にやるっていう人だったら多分アルミの、ボスがいるんですけど、トラックシミュレーターとかね、こうこんなに、力がねいらない、ハンドルに力がいらないね、ゲームだと全然プラスチックでもね使
使えますからね。あ、ロスも今いろんなところで売ってますからね。入手しにくい製品なくなりましたもん。そういった面ではハンドルを変えやすい環境にはこだわってますよね。今ね、今回自転車を買うかアンコンを買うかすごい迷ってますけどね。このコロナ禍でそんなに外出られないな、レースゲームしたいなってところでレース用のねハンドル買おうかなと思ったんですけど、欲しい自転車もあったのでね、こっちにちょっと傾いちゃった。あと2週間もすればね、自転車も届くんで、届くって引っ取りに行って、池袋から自走ですね。遠いんだ、池袋から自宅までが。輪行で自転車の中に持ち込もうとしたんですけど、怖いんですよね、人と当たるのがね。結構人混みの中で、自転車を運ぶことになるんで怖いんですよね。右レーンをお進みください。その先右方向出口です。この先国境検査があります。右方向出口です。右側で輸送して帰って、輸送して帰って2時間で帰ってこれるから、運行がとにかく多いんで。左レーンをお進みください。レーンがある、2レーンあるんで分散でお願いします。この先国境検査があるんですけど、右側レーンですね。右側レーン、2レーンあるんで分散でお願いします。セルビアまで来ちゃいました。料金所注意。一度。右側 ETC レーンですね。おっ。読め。この先料金所注意。ETC レーン、
まあ、そんじゃセルビアもね、思ったことを横断しちゃいましょう。ちょっと暗くなってきたので、ね、いいの照らしておこう。ああ、もう気づけばね、リアル時間だと、3時をもう回ってましたね。時間経つの早いですね。ぶっ続けで10時ぐらいから始まってね、3時までもかかってますよ。これどここのまっすぐ、ややこしいんですよね、この量。やっぱり一人で走るね、靴出した方がね、時間経つのは早いです。高速道路走りやすいですね。広いから道は。そうですよね。やっぱり一人で走るね、靴出した方がね、勝つの時間経つのは早いです。もう半分、もうそろそろ半分ですからね。2000キロ切ろうとしてますからね。という間ですよ。月曜日だってことね、忘れてる。もう曜日の感覚が狂ってますね。皆さんが出勤するとき、私は寝る形かな。寝れるかな。料金所。わざわざベイルートまでスクーター8本。右側が ETC ですね。ちょっとね、考えちゃうんですけど。使ってくれるかな。この先料金所。側は ETC ですね。スピード上げろ。スピード上げてくれんな。右レーンをお進みください。その先右方向です。この先分岐かな。右です。あんまりそれスピード出さない。合流前でちょっと減速しすぎましたね。左レーンをお進みください。右レーンをお進みください。その先右方向です。右です。
合流前で減速しすぎました。よし、ゴミだぜ。左レーンをお進みください。まだ本線合流ですね。ミオグラブの街通過します。ヒロさん、そろそろ先頭交代お願いします。料金所かな。はい、了解です。さんの抜かし方がすげえな、えげつねえな。そうですよね、暗いですよね、高速なのに。すごいすごい。すごい。渋滞を縫うよ。車両を縫うよ。左レーンをお進みください。そうですよね、暗いですよね、高速なのに。
どうですか、この先頭交代しながらの走行は。1800で追交代ですね。この前4000キロ走った時こんな感じでみんなでバチャバチャしてました。どうですか、この先頭交代しながらの走行は。この前4000キロ走った時こんな感じでみんなでバチャバチャしてました。そうですよね、意外と先頭交代しながら走ると飽きないんですよね。接触したかな、大丈夫。そうですかね、やっぱ先頭は先頭で緊張感持ってできますしね、後ろ後ろでちょっとねリラックスして運転できますから、程よいね、程よい緊張感で運転できますよ。特にリラックスは必要なんですよね、ずっと先頭走って緊張感持つよね。でカメラカーもずっと後ろよりかはねこう動きがある映像がね撮れれば一番いいんで、まあみんなが、ね、撮れるようなみんなが映せるようなね位置だと結構先頭からこうみんな抜かしていってもらうシーンっていうのね撮れ高はねある方なんじゃないですかね。私は今抜かされた時の取り方が下手くそなんで練習しないと。この先また料金所だな。おAI とキスしたんで大丈夫ですよ。頑張って追いつこう。もうちょっと車間ね、車間開けて警戒しとけ。はい、後ろ行ったんで大丈夫です。はい、後ろ追いついたんで大丈夫です。さあ、いよいよ残り2000キロ切りました。2000キロ切りましたよ。サーモス冷た。さあ、いよいよ残り2000キロ切りました。2000キロ切りましたよ。あとフェリーとかなんでね、結構距離稼げますからね、フェリー乗っちまえば。さあ
もう3時半だ、3時半。10時から、違うな、11時か、11時から始めて3時半です。長丁場やぞ。短いでもいい。もうこんなにやってたんだっていう感じですね。AI と止めましたね、今ちょっと接触して。もうまだまだあれか、港は見えてこない。AI さん止めましたね、今ちょっと接触して。工事中っぽいかな、大丈夫かな、そんな飛ばしちゃって嫌な予感するね。おうおうおうおお。みひろさんの軽い接触がすごいな、さっきから。AI じゃ止めとる。大丈夫かな。みんなブレーキ踏んでる。AI じゃ反応しますね。この先料金所、はい、ブレーキランプはピカってピカって光りますからね、わかりやすいです。 AI 社がみんなみひろさんを避けてる。すごい、あの AI 社が反応してますね。でこの先料金所、バーに当たってましたね。バーに当たってましたね。右レーンをお進みください。その先、右方向出口です。右方向出口です。この先検問所かな。はい、了解です。はい、了解です。右レーンをお進みください。その先、右方向出口です。右方向出口です。
マケドニア了解。はい、マケドニア了解。さあ、マケドニアと。トラックの修理大丈夫そうですか？急に車線変更しちゃったことですね。このままもう先頭交代しちゃって私の後ろについてください。トラックの修理大丈夫そうですか？はい、大丈夫です。俺は大丈夫じゃないめっちゃポーズ。じゃあこのままもう先頭交代しちゃって私の後ろについてください。左レーンをお進みください。ちょっとゆっくりめで行きます。左レーンをお進みください。了解です。スピードアップします。次のジャンクション分岐を右。はい、了解です。スピードアップします。次のジャンクション分岐を右。あ、大丈夫です。大丈夫そうですか？どうした？なん了解です。なんて言った？あ、大丈夫です。大丈夫そうですか？
何が飛んだろう。この先料金所スピード注意。了解です。また料金所か。この先料金所スピード注意。残りも1700ちょっとかな。さあこのままね会長に行きましょう。その先、右方向です。一番右です。一番右のレーン大丈夫ですよ。入門所注意。右です。一番右です。一番右のレーン。あ、スピード下がったからな。仕方ないですね。大丈夫ですよ。その先、右方向出口です。右方向出口です。左レーンをお進みください。ギリシア、ギリシア入国。
ましょう。前方 AI 車止まってです。事故ったんでちょっと AI 車止まってます。飛ばしていきましょう。前方 AI 車止まってる。よいしょ、事故ったで AI 車止まってます。すげえ鈍い音。